どうも、ベトナムから日本大阪へ一時帰国中のうつです。急に寒くなってきてね、反転来てますよ。綿入りのね。今日は10月の23日で、この動画をね、アップするのは1ヶ月後の11月ぐらいだと思いますけどね。で、時計の方ね、これもう2日間動かしてるんですよ。止まることなくね、うまく動いてます。これ2日間動かしてね、全然止まってないんですが、前回振り子を外してね、音を確認して、ちょうどの位置に来ましたね、なんて言いましたけど、振り子をつけてね、よく聞いてると、微妙に音はずれてるというか、おかしかったんでね、今いい位置にしました。柱時計ってね、ちょっと角度ずらすだけで音が変わっちゃって止まりやすくなるんですよ。ちょっと一回再現してみようかな。音が変わったの分かります？これでね、これを動かすと動きが良くなるんですよ。微妙に動かすだけでね、変わるんで、ね。こんなに傾けるとこんな音です。それはいいんですけどね。それで私はもうちょっと外側きれいにすればよかったですね。今から掃除しちゃうとね、逆に汚れを中に落としちゃいそうなんで、今回はね、このまんまいきます。それと一応単身をつけてね、時間を見てるんですが、今が朝の9時ぐらい、2日間ほとんどずれてないですね。調子ないから細かいのわからないんですが、それと、このボンボンのね、これはなんだっけ、数取り式。これもね、ちゃんと動いてます。あ、今動かなかったのは、もうすぐ鳴る時間だから、9時を超えれば、これ、単身で動かさなきゃダメでしたね。こいつね。ね、今9時の時報が鳴ったんですが、この数取り式ってね、私は2つぐらい持ってんのかな？ゼンマイを巻き忘れてね、止まった時とかに、下から、押す棒があってね、これ動かせるんですが、こいつはね、その機能がないんですよ。だからゼンマイ巻き忘れて止まった時は、多分文字盤開けるか、逆にこの単身を合わせるしかないんでしょうね。それは今回に関係ないんで、このムーブメントで説明するのはそれぐらいかな。オイル塗ったんですけどね、下も垂れてきてることはないんで、逆にちょっと足りなかった。これでね、OK にします。これね、文字盤、前回ね、ワイドハイターで漂白して、あんまり色が落ちないんでね、そこで、それではまたって、動画を終わらせた後ね、根気よく、ちょっと、お湯を使ったり何回もね、液体入れ替えたら、それなりに白くなってきて、乾かしたらね、さらにいい感じになったんですよ。なんでこれならね、使っていけるし、2日間ね、時計動かしたので、その間にね、このリングも綺麗にしておきました。内側のリングもですね。この外側もね、磨こうと思ったんですが、これね、どうも塗装してあるんですよね。で、時計にね、金ピカの縁はあんまり似合わないというか、もともとは金箔があったみたいですが、それも剥げてるんでね、今回このリングはね、このまんまで使っていきます。ちっちゃいやつはね、掃除できなかったんでやめておきました。これ本当はね、2つあるんですけども、1個しかついてなくってね。これはたまにヤフオクとかを見てるとね、出店されてるんで、いいの見つけたらね、買っておきたいと思います。
それで、まずは、この文字盤をね、この板に貼り付けていきます。糊付けしようかとも思ったんだけども、それするとね、デコボコになりそうなんで、両面テープでね、ちょっと貼るだけにします。家にね、細い両面テープがあったんで、これでもう点付けというか、ちょんちょんと留めるだけにしときます。で、こういうのってね、後から色が出てきそうなんですが、ちょうどリングで隠れるところ、ちょっと小さくしちゃうか。こんな感じでやっておけば、もし色がね、浮いてきても、色がというかこの糊面がね、茶色く変色してきてもね、多分隠れると思います。あとは文字盤の周りもいくつか貼っといていいんだろうな。ここは隠せないけど、まあまあ、こんな感じでいいんじゃない？で、こいつは位置合わせがあるから、一個だけまず貼るんだろうな。これで、穴の位置と合わせていくんだ。穴の位置ずれてないね。ちょっと撮影しながら難しいんでね、周りは撮影なしで貼っておきます。ちょっとね、浮いてるところがあるんだけども、まあ、これ、裏の鉄板自身もちょっとね、まっすぐじゃないんで、もうこれで OK にします。ちなみに、これは一箇所記載がありましたね。M で丸をしてあって、191、29だと思うんだな。この M は明治ではないと思うんですよね。まあお店かその整備した人が M で、19は多分昭和19年じゃないのかな。昭和19年って言うと80年ちょっと前ですか？それぐらいに整備してるのかな。ね、この時計がいつの時代のものかわかんないけども、これここも貼っときたかったかな。まあまあいいや。あんまりいらんことするのはやめよう。で、こいつを、リングを、はめて、ね。これでいいんじゃない？そんで、こんな感じや。どっちについてたか覚えてません。どっちでもいいや。これ穴が大きくなってるからこっちにしよう。ね。いい感じじゃない？それで、これの向きが、こっちが下で、合わせ面どこよ。ここが、合わせ面のあるところがね、下だったんで、これで合わせたら、ハンダが残ってるんでね、同じ位置に戻せそうです。パチッとはまった。これでいいんじゃない？じゃあハンダでね、固定していきます。ハンダゴテね、温まったんで、これでつけていきます。このハンダゴテは、私が子供の時から家にあるやつだけども、まだまだ使えてますね。いったいったいった。足りないところは足しちゃおう。
きが悪いか。ただ削りたくないんだよな。削るとね、そっから錆びそうなんで、このまんまいきます。とりあえず、これでうまくいったんじゃないかい？表焦げてないよね。オッケーやね。それでね、次はこの外側のリングなんですけど、この時計はね、ジャンクで買って、実際はね、このガラスがね、なくなってる状態のジャンクだったんですよ。で、私はガラスの板もね、実家にあるし、ガラスカッターをね、ホームセンターか何かで買ってくれば、ガラスをつけることはできるんですけど、これもう一個の問題がね、この止めてるところ、剥がれちゃってるんですよ。で、さっきね、これハンダ付けしましたけど、ハンダ付けだってね、かなりのヘタっぴーでね、これでロー付けなんてね、道具もないし、まともにできそうもないんで、これ今回はね、瞬間接着剤でつけちゃおうと思うんですよ。で、ガラスだと重くなるんでね、家にもう一個薄いんですが、これアクリル板じゃないのかな。これがあったんで、今回はね、このアクリル板をハサミか何かで切って、この枠にね、合うものを作ろうと思ってます。だから、これは、型を取るというか、大きさを確認で、多分、この円よりね、4ミリぐらい、大きな型紙を作って、で、それでね、あれに書き写して切っちゃえばいいと思います。さっき書いた円よりね、4ミリほど大きな、型紙を作ってきました。で、これは、引っ掛けてね、ここもロー付けしてあると思うんですけど、アクリル板ならね、この紙と一緒に、こうやって、はめれると思うんだな。はまるよね。で、少しここを手で押さえちゃえば、こんな感じで、うまくいくと思うんです。なんで、これで、型を向こうに移しゃいいんだな。これは厚みが1ミリぐらいだから、ハサミで切れるよね。ちょっと動画撮りながら難しいんで切ってきます。これね、アクリル板、ハサミで簡単に切れました。サイズの方も、これではまるんじゃないの？あ、いけますね。いい感じじゃないのかな。ちょっと、こいつは裏表ってあるんだっけ？うわ。いらんことはめるんじゃなかった。これ、アクリサンデーって書いてるから、アクリルですね。こっちが一応表じゃないの？で、反対側、裏。紙が、もう、腐食というかなんだろうな。うわうわうわ。こんなことすると傷つくよん。ちょっと古くなってるけど、大丈夫でしょう。一応文字があった方を上に向けようかな。これでね、いい感じで、ガラスみたいになりました。まっすぐだよね。輝きもいい感じで。あ、瞬間接着剤先にやるべきだったかな。まあいいや。とりあえず、次です。これね、金具の取り付けですね。骨董好きの人からしたら、ちょっと待てよって怒られそうなね。
瞬間接着剤で直すってやつですよ。まあまあ、これはね、今後ちゃんと直せるために、逆に瞬間接着剤を、これ曲がってるのは、まっすぐにしないとダメだよね。本当は金属パテにしようと思ったんだけど、金属パテなんか使ったらね、それこそ次にちゃんと直すときにね、うまくいかないんで、アクリル板をね、つけておけば、このガラスというかこの面も軽いしね、うまくいくと思います。こっちも一緒に拭いとくかい。本当はヤスリがけした方がいいのかな。まあこれでいっとこう。うわ、これも曲がってんじゃね。そうだよね。こいつは不自然だ。とりあえずなんかぐにゃぐにゃしてるけど大丈夫でしょう。これは何がついてんだ？塗料か？まあいいや。で、瞬間接着剤ゼリー状ですね。こいつね、1年ぐらい前に使ったんじゃないのかな。冷蔵庫にね、入れて保管してたんで、ちょっと、こう、むにゅーっと、柔らかいね。いった。こうすれば、出てくると思うんだ。これで、本当にね、骨董品好きに怒られそうなことばっかりやってます。これも、洗濯バサミでね、こっちは無理か、こうか。置いときます。それでね、この中身もね、もう、おろして取り出しておきました。だから、これをね、あっちに固定します。ちなみにね、ちょっと面白い工具というか、なんだろうな。こんなのを見つけたんですよ。近所のアストロプロダクツで。何かというと、このドライバーにね、着地したり脱地したりして、何かっていうと、これネジはね、金属鉄なんだろうな。磁石にくっつくんだけどもね、今ドライバーにくっつかないんですよ。で、つかないから、要は、はめるときにね、苦しんでるんだけども、これを使えばね、ネジがドライバーにくっつくようになってくれるみたいなんで、ちょっとやってみたいと思います。これは、ね、どう使うのよ。こするだけね。ちょっとカメラをアップにしよう。今ドライバーにね、ネジがくっつかない状態、落ちますね。で、これを数回こするだけでいいの？こんなんでいいの？ね、下側が着地。で、上が脱地。これをすれば、くっついた。遊んでちゃいけないけど、脱地をしたら、これはどうすんだい？脱地をしたら、落ちた。弱くなるのか。もうちょっとこすれば、つかなくなった。で、もう一回着地。こすりすぎ？こうすれば、くっつくね。これで固定ができると思います。それじゃあね、これを固定していきます。位置は、こうか。ちなみにね、これ、注油した時にね、ここの管理者、アンクル、
どっちがどっちか名前忘れましたけど、こことね、こっちに注油してなかったみたいで、動画確認したらね、やっぱり注油してなかったんですよ。なんでね、後から注油をしておきました。で、ハンマーの位置が、OK やな。で、あとはネジ止めですが、ちゃんとドライバーにくっついてくれるんでね、これなら締めやすいと思います。これ、ドライバーが着地されてるだけですごい楽になりますね。OK かい？それでね、これ文字盤が、もう穴がね、ぐちゃぐちゃにはなってるんだけども、これね、数取り式なんですけども、下にぶら下がってるものないんでね、ちょっとこの調整をどうするのかわかんないんですけども、まあちょっと一旦鳴らしておこう。1、2、3、4、5、6、7、今8時。これね、この音で数を聞いてね、それで、時間の方、単身をね、固定すればいいと思います。で、この文字盤をつけるんですが、なんか何回もね、付け替えた後はあるんだけども、どうかなるかな。そんでもって、こいつはね、もうオリジナルの、ネジがないんですよ。これ、オリジナルのネジがなくってね、もうプラスネジしかないんですけども、これでね、固定しておきます。順番間違えたじゃん。こっちが先じゃん。これがね、先でした。ちなみにここは瞬間接着剤で留めてますけどね。アクリル板は軽いんで多分大丈夫だと思います。一応閉まるか確認しよう。大丈夫ですね。それで、文字盤。ぐっと締まりましたね。ちょっと、位置が悪いかい？まあ、いけるでしょう。ちょっとプラスネジ当たるのか。もっと小さいのじゃないとダメっぽいけど、とりあえず今回はね、これで OK にして、で、上に引っ掛けてから、針をね、時計の針をつければいいんだ。ここは調整する必要あるかい？ OK ですね。とりあえずかけちゃいます。じゃあ最後にね、こっちだ。フリックをつけて、動かしていきます。多分ここら辺ですね。それで針をつけるんだ。まずは今の時報を鳴らそう。
これで今が9時なんで、単身を9時に合わせればいいんです。9時に合わせて長針をつける。長針はこの針を刺して終わりなんだ。これをね、こっちに曲げるか。ちょっと曲げが甘いけど、あんまり触りたくないんだよな。もうこれで OK にしとこう。ちょっとここはグラグラするね。とりあえずね、完成でーす。それではまた。